はい、大変長らく、ごめんなさい。大変長らくお待たせいたしました。それでは何だったかお伝えいたします。列の方にお戻りください。立ち止まらず最高量でお進みください。途中立ち止まらず列の最高量でお進みください。必ずお願いいたします。どうぞ最高時までお進みください。途中立ち止まらず列最高量でお進みください。